遺産最適書き討論の11回目の授業を始めていきます。でですね、前回、構造の話、半順序の話をしてたってことも忘れてるかもしれませんけども、この1月からあと、すいません。1月からあと4回授業を行う予定でいるんですけども、アルゴリズムの話をしていこうと思います。で、ある意味でですね、前回までの話というか、その半順序の話は、忘れるというか、あんまり理解していなくても大丈夫なんじゃないかなっていうふうな気はするんですけども、だから、そういう意味では別の話が始まるというふうに思ってもらってもいいかなと思います。で、このアルゴリズムの話を4回やっていくんですけども、今日は、そのアルゴリズムというものがどういうものなのかということと、例というか、それを例に対して実際に動かしてみるということをやっていこうと思います。はい。で、スケジュールですけど、後半ですね。今日1月4日ですね。はい。で、あと4回あって、2月8日予備になってますけども、多分やらないことになると思います。はい。よろしくお願いします。で、今日の内容は、ちょっと待ってください。自分の顔がちょっと見えない。はい。今日の内容は、これですね。H 菜食問題っていう言葉の、定義は後でやりますけども、一応、1回目の授業でも紹介してあるんですね。で、それを解くってことをします。で、その H 菜食問題に対するアルゴリズムを例に対して動かせるようになるということが目標で、で、2つ、そのアルゴリズムがあります。これはですね、なんて言うの、H 菜食問題に対するアルゴリズムと言ってしまっていいかどうかってことは、ちょっと別の問題はあるんですけども、一応そういうふうに言ってしまって、個整合性検査っていうのと、対整合性検査。これ、対ですね。対整合性検査っていう、二つのものを紹介します。で、ちゃんとですね、これはどういうものなのかってことが、理解できるってことが重要なので、まずそれをやっていきます。でですね、じゃあ、この H 菜食問題何だったのかってことを、ちょっとまず、復習がてら、確認していくってことをやっていきます。はい。でですね、そうですね、これが、H 菜食の定義でした。グラフ G と H っていうのが、ありまして、G の H 菜食、H カラーリングといったら、それ何かというと、それは、プリモを直さず、G から H への順導系左存のことです。だから、順導系左存のことを、菜食というふうに言ったりすると。で、これしたのは、G と H が、向こうグラフである場合の例ですけども、これ G から H への、順道系作用が存在してまして、で、これはこの G の頂点を H の頂点で塗っているというふうに思うとですね。例えばこの A が、H の A というのが赤で、B が青で、C が黄色で、D がピンクだとすると、例えばこの順道系では、1は C に移されているので、1をこの C の色、黄色に塗っているというふうに思うわけです。で、そういう意味で、菜食だというふうにも、と思うということなんですね。ちょっと全部、実際に塗ってみると、2はピンクですね。で、5は B だから青。で、3は黄色。こんな感じですね。こういうイメージを持ってほしいということです。で、普通の意味での菜食ですね。K 菜食といったら、それは、この H 菜食の H が KK ですね。完全グラフ。頂点数 K の完全グラフ。完全グラフである場合だというふうに思ってるわけですね。だからそういう意味で、この H 菜食というのは普通の意味での菜食の一般化になっているということですね。はい。で、この G と H はこれ有効グラフだというようです。で、今日やっていく例はだいたい有効グラフになります。はい。で、H 菜食問題といったら何なのかというと、それは、ですね、この H っていうグラフは、もう初めから、与えられてというか、固定してると思ってください。固定してる。だからこちらは変えない。で、それに対して、G というグラフが入力されて、G から H への順道系画像があれば、イエス。で、そうじゃなかったら、ノーということですね。で、特に、ちょっとこれさっき言ってなかったですけども、この G から H に順道系画像がある場合には、これ、G が、H 菜食可能であるっていうふうな言葉の使い方をすることがあります。
まあ、ちょっと今後使うかどうかわかんないですけども、口が滑って言ってしまうかもしれませんので、一応、定義しておきます。はい。で、ここにも注意書いてありますとおり、先ほど言った通り、H は入力の一部ではない。だから入力が何なのかとかっていうことはですね、これちょっと、アルゴリズムのことをちゃんと分かってないと何言ってるんだろうと思われるかもしれないですけども、だから、例えばですね、このアルゴリズム、この H 彩色問題っていう問題に対するアルゴリズムを作るときには、もう H は決まってるもんだと思ってるわけです。で、その引数、そのアルゴリズムの引数はこの G だけなんです。いいですか？だからその H はもう決まっ、だから、なんていうんだろうな、各 H に対して、なんか、アルゴリズムが作られるっていうふうな、イメージを持ってください。いいですかね？で、まあ、そんな感じなんですけども、まあ、実際、後に見ていくアルゴリズムっていうのは、H は実は何でもよかったりするので、今言ったことはちょっと当てはまらなかったりするんだけども、イメージとしてはそうだと思ってだからその H は初めから決まっていて、それぞれの H に対してなんか別のアルゴリズムを作るようなイメージを持ってください。で、その時の引数入力は G であるというとですね。いいでしょうか。で、こういう問題を考えているということになります。はい、ありがとうございます。で、それでですね、第1回目の時に、この問題は定義したんですけども、まあ、忘れてると思うということですね。で、その時にですね、重要なことは、1個言っていて、それ何だったかというと、この H 彩色問題っていうものは、すごく、面白い振る舞いをするというか、それに関して重要な定理がありますということですね。で、ですね、この H が無効グラフであるとき、H が無効グラフであって、まあ、それをちょっと今、これは無効 H 彩色問題っていうふうに、解釈しますけども、それに対してはですね、ここに書いてある、ダイコトミーセオレム、二分定理と呼ばれるものが成り立ちます。で、二分定理というのは何なのかってことは、一般的には言わないんですけども、まあ、ここのちょっと雰囲気で読み取ってほしいということになります。で、これはですね、ヘルとメシトリルによる定理で、これ非常に有名な定理なんですけども、何なのかというと、この H が無効グラフであるときには、この H 彩色問題っていうのは、多項式時間で解けるか、NP 完全であるかのどちらかであるってことが決まってます。で、いつ多項式時間で解けるのかというと、それは、この H が二分グラフであるときです。この H が二分グラフであるとき、多項式時間で解けます。で、そうでないときには、NP 完全です。で、なんか問題があってですね、それがなんか多項式時間で解ける NP 完全なのかってことは、まあ重要なその分類をここで与えてるわけですけども、ですね、この定理の進化をですね、進化を理解するにはですね、ここに書いてある、もうラドナー言えない、ここに書いてあるラドナーの定理っていうのを、ラドナーの定理というのを、知ってることはちょっと重要で、ちょっとそれを紹介します。で、それは何なのかっていうと、この、P と NP っていうのが等しくないと仮定します。で、その時には、実はですね、多項式時間で解けないし、なおかつ NP 完全でもないような問題は存在するというのが知られています。で、なんか、ここら辺の話ですね。このページの話は、その P とか NP とか NP 完全という言葉の意味がですね、何なのか分かってないと全然まあ理解できないかもしれませんけども、まあ、理解できない場合にはですね、それは、今後の話に影響を与えないので別に構わないんですけども、そういうものが何なのかってことを知ってる人、理解してる人向けに言うと、何なのかというと、これ、P とか NP っていうのは、まず、まあ、これは集合問題のクラスなんですね。で、普通の、行像、は何かというと、その NP っていうクラス集合があって、そこに P っていうのは、含まれてるっていう、こういう形になってるんですね。で、P と NP がまあ等しくないって何かっていうと、この、まあ、等しくないから、この、NP には入ってるけど、P には入ってない問題が存在するというわけです。で、それがこの仮定ですね。この仮定です。で、一方でですね、NP 完全って何なのかっていうと、これはですね、P と NP が異なるという仮定のもとでですね、この NP 完全っていうのはですね、このまた、ちょっとまあ、NP 完全の問題の集合っていうのがあるとすると、それは、この、P とは、P っていうその問題のクラスとは必ず、一致しないということが知られてます。はい。で、
このラグナーの定理、75年の定理、古い定理、これ何を言ってたっていうと、この P と NP が異なる場合には、この P と NP 完全っていうのは、この、互いに素なんですけども、この、その P にも NP 完全にも含まれてないようなところの問題というのは必ずありますよってことを言ってます。だから別の言い方をすると何かっていうと、この、絵としてですね、この、P があって、NP があって、P 以外が、P 以外が全部 NP 完全である。っていうことはありません。っていうのが、ということを言っているのが、このラグナーの定理です。で、これはですね、よくね、間違えられるんです。間違えられるっていうのは何かっていうと、P と NP 完全の関係が、この下のようになっているんだっていうふうに思っている人が割といるんです。これは計算理論の専門家でも割といたりして、本当にこれ困ったことなんですけども、だからそういう人は本当に専門家と名乗ってほしくないような気がするんだけど、そういうことを言うとまたちょっと怒られるんで、今の言ったことはちょっとまあ個人的な感想だということにしておくんだけども、このような形にはならないですね。だからその P と NP が違うときには、この P と NP 完全っていうものだけで NP が、占められるわけじゃなくて、この P でもないし、NP 完全でもないような問題っていうのは必ずある。っていうふうに言ってるのが、このラグナーの定理です。でですね、もう少し面白いことを言うと、何かというと、そういうふうにですね、P にも、P にも属さないし、NP 完全でもないような問題というのはあるってことは知られてるんだけども、このような問題として、どのような問題があり得るか、どのような問題が、その P にも属せず、NP 完全でもないような問題なのかってことは知られてません。だからそのような問題の具体例っていうのは知られてないです。だけども、そういう問題があるってことは知られてます。P と NP が違う場合には。でここら辺はいろいろややこしいんですけども、とりあえず、このラグナーの定理っていうのは正しい定理です。でですね、でなんでこの定理がこの進化を理解するのに重要かっていうと、ここで言っているその無効 H 彩色問題っていうのは、多項式時間に解ける。つまり、これは言い換えると P に属しているところです。P に属しているか NP 完全であるって言ってるんで、この、そのどちらにも属さない問題に H 彩色問題はなり得ない。ってことがわかるわけです。H 彩色問題っていうのは必ず、この P の方に入ってるか NP 完全であるかのどちらかになるということがわかっていて、しかもそれは H を見ればわかる。H が2分グラフだったら P の方に入ってるし、そうじゃなかったら NP 完全。っていうふうになるわけです。ということで、この間のような問題ですね。に、H 染色問題、向こうの場合に、H が向こうグラフである場合にはなり得ないということが、この、エルとリセトリルの二分定理からわかるということになるわけです。で、まあ、これ自身もですね、この定理は、これちょっと証明は、この授業でしないんですね。まあ、それをしようとすると、NP 完全って何なのかってことをちゃんと言わないといけなかったりして、ちょっと大変なので、それはやらないんですけども、なんでしょうね。まあ、そういう事実があるってことだけは、ここでお伝えしておこうと思います。これはいいですか？どうですか？なんか気分はわかりますか？いいですか？コメントスクリーン皆さん、伝えると思うので、もしなんか質問があれば、コメントで流してもらっても大丈夫なので、そうしてください。チャットも見れますので、チャットでも大丈夫です。はい。よろしくお願いします。いいですか？で、これはですね、無効グラフの話ですね。で、無効グラフについては、こういうような、二分定理があって、まあ、これ、1990年から知られてるんですけども、この H がですね、有効グラフの場合はどうなったということになるわけです。で、これがですね、長いことですね、未解決問題だったんですね。まあ、だったということは、これ解決したことになるんですけども、解決してるんですけども、これ解決したのは、これ、ごく最近で、これ2017年、ごく最近と言っていいかどうかというのは、また別の問題としてあるとして、まあ、これはですね、まあ、数学の問題として解決したということを考えれば、これかなり最近ですね。だからまあ別の言い方するとですね、なんで私がこの授業をやってるかというと、まあこれが解決したからということを言ってもまあ過言ではないですね。で、これはまあそのブラトフと塾の論文、これ別々の論文なんですけども、まあこの二人がですね、ほぼ同時期に解決したということになっています。実はですね、これを解決したと主張する論文は他にもあるんですけども、その他の論文はですね、なんか正しいか正しくないかよくわかんなくて、今も割と
議論されてるんですけども、まあ、それを置いといて、一応、その正しいと言われている証明はあるということです。で、何かというと、先ほどのような二分定理が有効グラフであるような H についても成り立ちます。つまり、H が有効グラフであるときにも、この H 生殖問題っていうのは、多項式時間で解けるか、または NP 完全であるということが分かっています。で、ちゃんとですね、この、いつ多項式時間で解けるのかってことの必要十分条件。いつ多項式時間で解けて、いつ NP 完全であるのかということの分類もちゃんと分かっています。で、ただしですね、この分類のことを言おうとすると、ちょっとですね、準備が必要。準備というかですね、まあ、これかなり準備が必要になります。その、なんだろう、定理の内容を述べるためだけでも割と準備が必要になって、それは割と大変なんですね。で、それを言おうと思うと、それだけのためにもしかしたら一コマいるかもしれないので、まあ最終回で余力があれば、あるいはまあ、それは補足動画になるかもしれないし、補足動画にならないかもしれないし、予備の日に授業は行わないで動画だけ上がるって形になるかもしれませんけども、まあ、もしかしたら何も言わないかもしれないという、まあそういう内容です。まあいずれにせよですね、この有効グラフの場合も、この二分定理っていうのも実際に証明されていて、証明されたのがごく最近であるということが、まあ、ここで伝えたかったことです。という形で、まあ、つまりですね、この H 最初問題っていうのは、まあ、有効グラフであろうが、無効グラフであろうが、H が有効グラフであろうが、無効グラフであろうが、その H 最初問題っていうのは多項式時間に解ける、つまり P に直しているか NP 完全であるということが、今では分かっていると。ということになります。そうするとですね、どのような H に対して多項式時間で解けて、どのような H に関して NP 完全なのかということを、まあ、ちゃんと理解したいのかなっていうふうな、まあ、気になってくるわけですね。で、まあ、その触りというか、その雰囲気をちょっと、あと4回で味わっていこうかなということになります。で、これが、あと4回の授業の内容になっていくということになります。ここまでいいでしょうか。いいですか？はい。ありがとうございます。それでですね、やっていくのは、まあ、だから、まあ、この多項式時間で解けるときに、まあ、どういう形で解けるのか、つまり、どういうアルゴリズムを使って解けるのかっていうことを、まあ、考えていくということになります。で、そうするとですね、まあ、H が無効グラフのときには、まあ、もう二分グラフの話にしかならないわけですね。先ほどのその二分定理を、信じれば、ということになります。で、一方ですね、有効グラフの場合は、もっといろいろとややこしくて、話があるんですけども、その場合、どういう場合に、H 最初問題が多項式時間で解けるのか、ということを考えていきます。で、そのためにですね、やるのは、この、個整合性検査アルゴリズムっていうのと、注意整合性検査アルゴリズムっていうのを紹介して、まあ、それによって、どの場合に H 最初問題が多項式時間で解けるのか、ということを考えていくということになります。ので、まあ、この二つのアルゴリズムっていうのはどういうものなのかってことを紹介していくということになるのが今日の授業の内容です。はい。ではですね、まずこの個整合性検査アルゴリズムっていうのからやっていこうと思います。で、またちょっとこれ計算理論的な話なんですけども、H 生殖問題、まあ、ほとんどの場合 NP 完全になるんですけども、何が難しいのかっていうと、例えばですね、H 生殖問題を、まあ、解こうと思って、出力がイエスであることを確認する。今だから、この問題においては、問題に対しては入力はグラフ G なわけです。で出力がイエスというのは何かっていうと、G から H に向かって順度計算が作動を存在するんですね。で、本当に順度計算が存在するんだったら、そのアルゴリズムは何をしてあげればいいかっていうと、まあ、そういう順度計算像を見つけてあげればいいわけです。で順度計算像を見つけてあげれば、この順度計算像が本当に順度計算像なのかどうかってことは簡単に確認できるわけです。簡単に。まあこれ簡単にって言ってるのは、もう少しちゃんと言うと、まあ今後ですね、簡単にと言ったら、まあ、これは、多項式時間でっていう意味だと思ってください。まあ、多項式時間でできれば本当に簡単なのかって言われると、そうではないかもしれませんけども、まあ、テクニカルには簡単にというのは多項式時間だというふうに、まあ、見なしてください。ここでは、この授業では、このあと4回の授業ではそういうふうに見なしてください。で、
今言った通り、まあ、巡洋警察像があったら、まあ、巡洋警察像ではなくて、なんか車窓があったときに、それが巡洋警察像かどうかということを確認するのは、その G の各辺、各個が H のその辺や個にちゃんと移されているということを確認すればいいので、それはまあ簡単にできるわけです。多項性質感でできるわけです。じゃあ一方でですね、出力が NO である場合、NO ってことはつまり、このような巡洋警察像が存在しない場合、でその存在しないってことを納得してもらう、確認するためには、どうすればいいのか、ということを考えると、これが難しいんですね。出力がイエスである、巡洋警察像が存在するって言ってるんだったら、その存在するものをパッと与えてあげれば、まあ、確かに、巡洋警察像があるなってことはわかるわけです。だけども、巡洋警察像がないってことを言おうと思ったら、どう頑張ってもできませんとかですね。それではですね、この確認の方法としてはこれ簡単じゃないわけです。どう頑張ってもっていうことを頑張ろうとすると、それは公式時間でできないわけですね。だからそこが難しいんですね。だからこの出力が NO であることを簡単に確認する方法が一般的にないわけです。別のことを言うと、この H 最初問題を多項式時間で解くアルゴリズムっていうのは、この出力が NO であるってことを簡単に知らせる、仕組みを持ってなくちゃいけないわけです。で、それを考えるってことが重要なポイントになります。で、これはですね、計算理論的に言うと、この P とですね、NP、コー NP の共通部分が同じかどうかっていう問題に深く関係するというふうに言ってるんですけど、これはもう分かる人にしか分かんない書き方しか知ってないので、まあ、あんまり深く、突っ込まないことにして、まあそういうものだと思ってください。で、今からやることは何なのかっていうと、脳であることが簡単に分かる場合っていうのはいつでしょうってことを考えると思ってください。で、そのためにやるのが先ほど言っていた整合性検査という考え方です。で、その中に2つあって、個整合性検査というのと、対整合性検査というのがあるという形になっています。で、今からまず、ご紹介するのは、個整合性検査の方です。で、それを今から説明していきます。で、まあ、英語で言うと、アークコンシステンシーとかっていうふうに言うんですけども、これは、もともとですね、製薬重職問題の文脈で考えられたものですね。で、またこれを言うと怒られるかもしれませんけども、まあですね、まあ、1990年代とか2000年代の初め頃まで、大体ですね、人工知能といったら大体それはですね、まあ、コンストレントサティスファクションプログラムの研究をすることを指していたんですね。まあ、これ言うと怒られます、ね。まあ、怒られることを、まあ、いつも言ってるんだから、今更怒られても構わないんですけども、だから今みたいにですね、その人工知能というものが、なんかその機械学習とかですね、深層学習とかそういうものを指すようになったというか、そういうものが主体になってきたのは、ここ最近の話で、まだ2010年代以外の話で、それまではですね、大体なんかこのようなですね、なんか論理的な問題というか、その制約の問題というか、まあそういうものをよく、人工知能という分野では研究してたわけです。まあもちろん今でも研究されてるんですよね。今でも重要な、人工知能の一分野ではあるんですけども、で、まあその中で、この整合性検査っていう、コンシステンシーチェックですね、という考え方っていうのは生まれてきて、非常に多くの研究があるんです。で、もう細かすぎて、私もよくわかんないって感じの研究があって、で、まあその中の、非常に簡単なものが、この高整合性検査アルゴリズムと呼ばれているものです。で、その特徴というのはここに書いてあります。で、何かというと、先ほどのようにですね、まず、ま、H っていうのは、こっち、これ H って見えないですね。H っていうグラフが、H。H っていうグラフがあって、で、G というグラフがあって、この順度検査ありますかってことを聞いてるわけです。で、この、個性合成検査アルゴリズムでは何をやるかっていうと、まあ、後で例が出てくるんだけども、この G のですね、中に、まあ、これ頂点たくさんあるわけです。で、H の方にも頂点あるわけです。で、何をするかっていうと、このですね、まあ、巡洋警察像を見つけようと思うときには、この G のですね、各頂点は、この巡洋警察像によって、この H のどこかの頂点にこう映ってるわけです。で、何も情報がないというか、そのアルゴリズムの初めの段階では、このま、どこの頂点に映ってるのかってことは、これわかんないわけですね。わかんないわけです。で、この、まあ、アルゴリズムが進むに従って、この G の形とか H の形、を見ることによって、この、頂点の移り先として、ここはありえないなとかっていうことが、だんだん、この、潰れていくわけです。消されていくわけです。
で、それをもう少しちゃんとやろうとするとどういうことになるかっていうと、この G のですね、各頂点 V、今、じゃこれ V としましょう。これ V としましょう。で、そうしたら、この V の移り先の候補っていうのがあるわけです。例えばですね、今この H にですね、A、B、C っていう頂点があるとすると、この V の移り先、V の移り先、これを今、その LV と書くんですけども、その候補は、この A、B、C っていう集合になるわけです。集合になるわけです。で、この、グラフの様子を、様子とか形とか、その、ことか辺の貼られ方っていうのをよく観察すると、例えばですね、V が A に移ることはありえないなってことが分かったりします。で、分かったりしたら、その時に、分かった時に、この集合からですね、この A を消すわけです。A には移らないなってことが分かったら、A には移らないから、この候補から A を消すということをします。で、そういうことを繰り返すんですね。で繰り返していって、D にも移らないな、C にも移らないなってことになったら、この集合 LV っていうのは空集合になるわけです。で空集合になったら何が起きるかっていうと、この V という頂点の移り先っていうのが、どこにもなり得ないことになるので、この時には、つまり V を移す先がないから、H 彩色、純度計算はありませんよ。ってことが分かって、脳が出力できるという形になります。だから、まあ、この、アルゴリズムの、動作によって、その脳であることの確認ができるということがポイントになります。で、それがですね、この構成合成検査アルゴリズムの考え方です。で、実際に、その、どのような、その G や H の中の形を見て、その、空集合になるんだと、その候補がなくなるんだってことを確認するのかってことを、今から例を通してやっていこうと思います。はい。で、これを今から。で、じゃあ例でいきなりやりますね。アルゴリズムを説明せずに例でまずやるっていうのが私の授業なんですけども、アルゴリズムは後で説明します。でですね、今この G、これ融合グラフですね。融合グラフ。これ7頂点の融合グラフ。G っていうのがあって、こっちに H があるとします。で、H は今の A、B、C、D っていう集合に、頂点があってですね。だから、なんて言うんだろう。H の頂点集合。は、ABCD です。こんな感じになっていると。で、先ほど言った通り、各頂点がどこに移るのか、この ABCD のどこに移るのかってことの候補を、持っているということになります。だから、例えば、まあ、これ、頂点 V とすると、先ほどの書き方で言うと、その LV というのがあって、それがですね、はじめは、アルゴリズムの開始時点では ABCD になるということになります。で、これはですね、どの頂点に対しても同じで、どの頂点に対してもその頂点の候補の集合が、移り先の候補の集合が ABCD になっているというところから始まります。で、まあ、それをですね、ABCD で文字で書いてみると、ちょっとややこしいので、こういう形で書こうと思います。今、だから、この、頂点の中に、4つ丸が書いてあって、それ実はこれ色がついてるんですけども、もし色が見えない方がいらっしゃったらすいません。ちょっと今日はちょっと色を割と重く使ってるんですけども、これはですね、左上から右に、の順番に A, B, C, D と並んでいると思ってください。すいません。で、そのような、集合が各頂点に対して、まあ、書いてあると。で、これが、その各頂点が H のどの頂点に移っていくのかっていうことの、その移り先の候補を表していると思ってください。ここまでいいですか？で、まだアルゴリズム全然動いてないです。全然動いてなくて、ここから、じゃあ、この候補がどんどん減っていくっていう様子を、どのようにやるのかってことを見ていきます。はい。じゃあ、例えばですね。今、この G のこの子に着目します。で、この子に着目すると、これ、順当化したのが存在するとすると、この子は、この H の3つのこのどこかに移るわけです。ですか？それはその順当化したそうだから。ですね。で、そうすると、この子は、この H、この子って、この G のこの太い子、今着目している子っていうのは、H のこの3つのうちどれかに移るので、そうすると、例えばですね、この今、この G の一番左側の頂点の移り先の候補が4つあるんだけども、そのうちの1つは、もう除外されるということがわかります。なぜかというと、例えばですね、この G の一番左の頂点が、この D ですね、D という頂点に移るということはありえません。なぜかというと、そこに移ってしまうと、この今着目している子が移る先の、子がなくなってしまうからです。それはなんでかというと、D から出ていく子が H ではないからです。これいいですか？
だからこの G の一番左側の頂点は D に移ることはありえないということになります。この子に着目することによって、それがわかる。ので、この G の一番左の頂点から、この今、ありえないといった D を消します。候補から消します。で、消したので、バッテンが小さく持ってください。消します。いいですか？で、こういうことを繰り返していきます。で、じゃあ、例えば別のところを見ましょうか。別のところを見る前に。この今、着目しているこの、矢印が入っている頂点のところは、この A ですね。A に移るってこともない。ということが同じような理由からわかります。なんでかっていうと、この2番目の頂点が A に移ってしまうと、この A に入ってくる子が H にはないので、この今G の着目している子の移り先が H に存在しなくなってしまいます。だから、この G において左から2番目の頂点が A に移るってこともあり得ないということがわかります。いいですか？で、じゃあ同じようにですね、じゃあ別の項を見てみましょう。この項を見てみましょう。そうすると、今ですね、この、左から3番目の頂点を見ると、これがまたこの A に移るってことはあり得ないということがわかります。なんでかっていうと、G においてはその頂点に入ってくる子があるんだけども、H においては A に入ってくる子がないからです。早いかな？いいかな？ということなので、これも、A には知らないと。わかると。で、同じことやっていくと、この項に着目すると、この項の入っているところが A に移ることがないと。ないと。いうことがわかるという感じになってきます。ですね。じゃあ別の項を見ましょう。この項を見ましょう。で、そうすると、この項の入っている頂点が A に移ることはないんだけども、それはもうすでに消されているから、それは、二重に消さないですね。もうすでに消えてますからね。で、一方で、この矢印が出ていっている、この、頂点ですね。この頂点が先ほどと同じ理由で D に移ることはない。ですね。なんでかっていうと、この頂点から出ている矢印、ここは G にあるんだけども D にないんですね。からこれも消えると。いう感じでどんどん消えていきます。で、これ見ると赤が消える。A が消えると。で、これ見るとまた赤が。こんな感じになりますね。ここまでいいですか？はい。ありがとうございます。いいですかね。で、これはある意味で第1段目なんですけども、ここから第2段目が始まって、今この消えたものを、使ってさらにもっと消していくってことをします。例えばですね、ここの子、もう一回見ましょう。で、そうすると、今ですね、この子が出ていっている頂点、これを見ると、これが A に移るってことはありえないというふうに言っています。いいですか？で、そうすると、今、H において A から出ている子は B にしか向かってない。だけども、今ですね、この G の左から3番目の頂点は A に移れないので、その、子が入っていっている頂点が B に移ることができないわけです。わかりますか？今、この着目している G の子の、が出ているのが、A にはなり得ないので、それが入っていっている頂点は B になり得ない。だからこの青は消えます、ここで。いいですかね。これはいいですか？で、そうすると、この考え方を使うと、いろんなところでこの B、いろんな頂点が B に移せないということが分かってきます。例えば、ここに着目すると、同じ理由で、この出てるところは A ではないから入ってってところは B ではない。ということが言えるわけです。で、同じことが言えます。ここも同じことを言えますかね。あ、これは後かな？これ後かな？って感じになります。で、また別のところ見ると、またここ見ましょう。ここ見ると、今ですね、この矢印は、ここが出ているところは B ではないと言ってますから、同じ理由で、この、子が入っている頂点は C に移せません。ですね。もし C にこれが移ってしまったとすると、この子が入っている、子が出てきている頂点は B に移される必要があるんだけども、それはありえないと言ってるんだから、この、上の右の頂点は C には移せません。ですね。ということになります。そうすると、じゃあ次ちょっとこの項を見ましょう。
で、そうすると、今、この上の頂点は、C にはなり得ないって言ってるんだから、そこに入っていってる子は B になり得ません。B になり得ません。C、この上の頂点は、B にもなり得ないって言ってるんだから、この下の頂点は A にもなり得ません。だから、この下の頂点では A と B の、可能性はこれ消えます。いいですか？ですかね。なんか早い気がするんですよね。早いというか、アルゴリズム説明せず、書かずに言葉で説明していただけるかもしれませんけども、まあ、やっていくと。じゃあ今、ここの矢印に、こに着目したんだけども、また別のこに着目しましょう。これに着目しましょう。で、そうすると、この矢印が出ていっている頂点は、A にも B にもなり得ないっていうふうに言ってるんだから、その矢印が入っていってる頂点は、B にも C にもなり得ません。ですから、それは同じ理由ですね。消えます。いいでしょうかね。で、そうすると、この子に着目しましょう。で、こうすると、この子が出ている頂点は A でも B でも C でもないって言ってるんで、その矢印が入ってる頂点は B でも C でも D でもないと。B でも C でも D でもないと言えます。これまた同じ理由ですね。で、そうするとですね、この、右端の G の頂点を見ると、この頂点の中心先は A でも B でも C でも D でもないってことになります。つまり、この右端の頂点はどこにも移せないということが分かったので、ここで矛盾が起きてですね。矛盾って何かっていうと、今 G から H に順路作用が存在するとして、何が候補として残るかなって考えたんだけども、ここでは候補が残らなかったので、つまりそれは順路作用が存在しませんよってことになったんです。ただ、ここで矛盾が発見されて、これによって G から H の順路作用がありません。ということが分かりましたってことになります。これが、この構成合成検査アルゴリズムの動きになります。いいでしょうか？着目する個の順番はランダムですか？ランダムという言葉の、意味にもよるんですけども、今の規則が適用されるところを見つけたら、そこで適用します。で、その適用順は任意です。任意です。ランダムというとですね、そこには確率が入ってくるので、我々はランダムと呼ばないんですけども、任意です。だから任意っていうのは、どのような順番でも構いません。はい。他によろしいでしょうか？どのような順番でも構わないということを、まあ、ランダムと呼ぶかもしれませんけども、なんかランダムと呼ぶと確率を使っているような気がしちゃうんだけど、しちゃうので、まあ、確率を使わないという意味で任意というふうに言うことにします。はい。ではですね、アルゴリズムちょっと書いてみようかなと思います。ですね、まず、まあ、準備の部分では何でしょうかというと、先ほど言った通り、その各頂点に対する、G の各頂点に対して、その候補の集合っていうのを作ります。で、まあ、その候補の集合を今この LV と書いてるんですけども、それは初期状態とかその準備の段階では、H の頂点集合そのものを与えることにします。で、この通りですね。で、これで準備は終わりです。で、反復を行います。で、この LV がですね、どこかで変わり続けるかぎり、これ実行します。だから、変わらなくなるまで実行するということになります。で、何かというと、まあ、この任意の子ですね。どれを見てもいいんですけども、どれでもいいので、次の、状況が起きていたら、それを実行します。で、何かというと、だから今、A の子を見ますね。だから A において、なんか UV っていう、この子がある状況を見て、その子において何が起きてるかっていうと、この H の方では、X から Y に、この子があるとします。で、U の方の、この候補の集合ですね。まず、この初めの方の、条件を見てみましょうと。U の方の候補に、X はあるんだけども、Y の方、H の方には、X から Y に出てるような子がないとします。ないとします。で、そうすると、この V っていうのは、Y に、
移すことができないわけですね。そうすると、この UV っていう子が、子がないところに移されてしまうので、それはやってはいけないことになります。ので、その時には、この V のところに Y があったら、その Y を消すってことをします。で、それがこの上のところに書いてあるんですね。いいでしょうか。で今これは、その V の方に Y があったら Y を消すっていうことを言ったんですけども、それは対照的に U の方に X があったら、X を消すということもします。で、それをしているのが、この下の方ですね。だから、ちょっと書き直すと、V の方をおっとしまった。V の方に Y があって、U の方に X あるんだけども、XY が、ここではなかったら、この X っていうのが、ここに移ると困るので、それは消すと。いうことをします。書いてるのあるのが、ここですね。下の方ですね。これさ、先ほど、やっていたような形で、この候補を消すってことをしているということになります。で、これを、この、LV が変化する限り実行するということをします。で、変化しなくなったらおしまいです。で、その時に、終了するときには何するかっていうと、そのある頂点で、この候補の集合ですね。候補の集合が空集合になったら、ノーを使用するということをします。先ほどの例、ここのところですね。この頂点を V としたときに、この例では LV が空集合になるということになります。で、注意しなくちゃいけないのは、このアルゴリズムが行うのは、空集合になるような LV があったら、ノーを記憶することだけであって、例えばですね、これですね、注意があるんですけども、どの頂点 V においても、この LV が空集合にならなかった。ってことが言えたとしても、答えがイエスになる。つまり、順序計算とか存在するということまでは言えません。言えません。ので、ちょっとそれは注意をする必要があります。だから、この、アルゴリズムがやるのは、今言った形で、候補を消していって、消していって、空集合になったら、その時には、移すことができる頂点がなくなったので、ノーになるんだっていうことまでは言えます。そこまでは言えるんだけども、最終的に脳を出力しなかったからといって、順序計算が存在するんだっていうことまでは言えないですね。で、ちょっとこれは後で例を見るんですけども、だから実際にそういう例があります。そういう例っていうのは、どの頂点を見ても空集合になってないんだけども、答えはイエスにならないっていう場合があります。ここまでいいでしょうか。いいですか。じゃあ、どうしようかな。次の例があるんですけども、あ、例がなかった。で、まず、じゃあ、このアルゴリズムが、の計算量が多項式であるということを言いましょう。そうすると、なんだろうな。見れば多項式だとかわかるっていうので、もう、ちょっといけないので、少しちゃんとやってるんですけども、じゃあ、これ準備と反復と終了のところがあるので、これ、まずやっていきましょう。準備のところを見ると、これ各頂点に対して、その頂点のその集合ですね、この候補の集合っていうのを作るっていうことをしています。で、そうすると、頂点の数ですね、頂点の数分だけこの LV っていうのを作るってことをしなくちゃいけません。で、そうすると、頂点の数は VG ですね。VG。で、各頂点に対して、G の各頂点に対して、H の頂点数分の集合を作っているので、それをかけているということになります。で、今、注意しなくちゃいけないのは、H は固定です。だから H は入力の一部じゃないので、このアルゴリズムの計算量には関わってきません。ですか。だから今、言うとですね、入力は G だけなわけです。だから G に依存する部分だけが、この時間に関わってくるということになって、まあ、これは H に関わる部分を定数だと思うので、VG、G の頂点数のオーダーになります。それが準備にかかる時間になります。じゃあ、反復はどうか。反復は、反復にかかる時間っていうのは、1回の反復にかかる時間かける反復の速さになります。だから、1回の反復にどんだけ時間がかかるのかってことと、反復回数がどんだけなのかってことを考えます。で、1回の反復では、見ますね。任意の項を見て、任意の項に対して、ここに書いてある条件が何かどうかってことを確認するわけです。
そうすると、それは、個の数かける、あ、G の個の数かける H の個の数に、まあ、比例することになります。まあ、それはここに書いてありますね。で、先ほど言った通り、H は定数なので、これはその G の個の数に比例するだけ時間がかかるということになります。はい。で、じゃあ反復回数は何回かというと、反復は、このある頂点 V に対して LG が、LV が変化する仕掛けで実行すると言ってるので、言ってます。で、LV が変化するときはどのように変化するかっていうと、LV とか LU から頂点を削除するということを通して、この、集合っていうのは変化するわけです。つまり集合が変化するときには、どこかの集合において要素数が一つ、小さくなるということになるわけです。で、そうすると、この、変化が起きる回数っていうのは、多くても、この、LV の要素数だけしか起きないわけですね。すべての部位における LV の要素数の分しか、この反復っていうのは、繰り返されません。そうすると、LV の要素数の和っていうのは、先ほど計算した通り、これを準備でかかっている時間と、まあ、に比例するわけです。だからそれと同じ時間だけ、最大でも反復を起きます。ので、それは、G の頂点数に比例するという形になります。はい。つまり、このことから、反復全体の計算量っていうのは、この、この数かける頂点の数、G のですね、になるということがわかります。はい。で、終了時点の処理ですけども、それはこれですね、ある頂点に対して、この、集合が空集合かどうかということを確認するだけなので、これは頂点数に比例する時間でできます。これがこれですね。という形で、この準備、反復、終了っていうのを順次行ってきますから、全体の計算量っていうのは、この3つの和です。この O, V, G, O, A, G, V, G, O, V, G の和で、それは、一番大きいところだけ取ってくると、これですね、A, G かける V, G になるということがわかります。したがって、計算量、全体の計算量はそれになるという形で、これは多項式だということになって、確かに多項式の時間があるんですね、ということがわかるということになります。いいでしょうか。まあ、ちょっとこれ、細かくやりすぎてるかもしれませんけども、まあ、多項式時間になるということは、まあ、雰囲気からわかるということになります。で、まあ、ここでは、まあ、このような計算時間って言ってますけども、まあ、工夫すれば、この数に比例する時間の実装もできます。ということが知られています。はい。いいでしょうかね。で、まあ、これは計算量なんですけども、じゃあちょっと、まあ、休憩があってら、今、この、先ほどと別の例ですね。先ほどと別の例があって、この例に対して、H はこの場合ですね、実際にアルゴリズムを動かしてみて、最終的にどのような、集合が残るのかってことを、まあ、ちょっと休憩しながらでいいので、実際にちょっとやってみてください。で、やってみてくださいで、時間を出したいんですけども、ね、これは、タイマーを出すと消えちゃうので、タイマーをちょっとじゃあ、この横に出しつつ、これに出しつつ、じゃあ3分休憩しながら休憩中、今暇だったら、実際にこの例で、アルゴリズムを動かしてみてください、ということを、ちょっと、やってみてください。じゃあ、3分休憩しながら、それやってみましょう。じゃあ、3分休憩します。
はい、それでは休憩終わりにします。まあ、実際やってもらえると分かるはずなんですけども、まあ、この場合は、ちょっとやんないで、私はやんないですけども、まあ、こんな感じで、リストで、集合が、の中の、要素が消えていって、で、まあ、ここで止まると思います。止まると思います。私の実行と皆さんの実行違う。まあ、違っていたとしても、これ止まるはずなんですけども、この形だと思います。で、ですね、この場合はですね、実際はですね、だから、このアルゴリズム、整合性検査アルゴリズムは出力しないことになります。どこの集合、候補集合も空集合になっていないので。で、この場合はですね、実際は、脳を出力しないんですけども、この場合はこれ答えがイエスになる場合になってまして、まあ、実際はこんな感じで、この頂点は A、これ B、C ですね。この A、B、C に移すと移せるという形になってます。だからこの場合は、アルゴリズムの出力は脳ではない。だから何も出力しないというか、脳を出力しないんですけども、答えがイエスになる場合になってます。で、一方でですね、次の例があるんですけども、まあ、これ、下のグラフが先ほどと違うんですけども、このグラフの場合はですね、どうなるかってことを考えます。そうするとですね、この場合はですね、先ほどの、その反復があるんですけども、先ほどのその反復の条件もですね、どこも満たさないんですね。どこも満たさないんですね。だから、何も消えません。何も消えません。で、何も消えずに、このまま、初期状態のままで、アルゴリズムが終わります。で、終わって、脳も出力しない。という形になります。でですね、この場合は実際はですね、G から H に、順序計算とか存在しないんですね。存在しないんです。まあ、どう頑張っても存在しないって感じですね。存在しないんですね。だから何かというと、脳を出力しないのに、正しい、答えが、脳となる場合があります。で、これが、この整合性検査アルゴリズムの、まあ、嫌なところというか、まあ、困ったところであって、だから、正しくイエスノーを判定できるわけではないわけです。だから、別に言うとすると、この整合性検査アルゴリズムで正しくイエスノーが、本当に判定できてしまうんだったとすると、この H 最初問題っていうのが、多項式時間で解けてしまうことになるので、まあ、そういうことは、だから、まあ、あり得ないわけですね。先ほどのその、二分定理を信じれば。ちょっとまあ、順番としては逆なんですけどね。逆っていうのは、二分定理が知られたのが、後のことなんだから、推論が逆になってますけども、まあ、いずれにせよ、この高整合性検査アルゴリズムによって、この H 最初問題がいつでも正しく解けるというわけではないわけです。では、じゃあ別に言うとすると、我々の興味は何になるのかっていうと、どのような場合に、まあ、どのような H に対してですね。どのような H に対して、この個整合性検査アルゴリズムっていうのが必ず正しい出力をしてくれるのかっていうことを知りたいということになります。でそうすると、どのような H 最初問題において、この個整合性検査アルゴリズムが使えるのかってことが、わかることになります。で、それは割と重要なことになるわけですね。で、そうすると、そのような H に対しては、多項式時間で解けるということが分かるので、まあ、その場合は解けたってことが分かって嬉しいということになります。で、それがいつになるのかっていうこと、どのようなグラフに対して、解けるのか、ということを考えるのが次回の内容になります。だから次回は、まあ、この今日やったこの構成合成検査アルゴリズムが、どのような時にうまく動くアルゴリズムなのかってことを探求するということになります。で、これがまあ次回の内容になります。で、ここまで今、構成合成検査アルゴリズムの話は終わるということになります。いいでしょうか。はい。ありがとうございます。で、今までやってきたのは、この構成合成検査アルゴリズムって話なんですけども、次はですね、この対整合性検査アルゴリズムっていう別の、その整合性検査を行うものをご紹介します。でですね、これがですね、もうすでにややこしいです。まあ、構成合成検査でもすでにややこしかったかもしれませんけども、対整合性検査はもっとややこしいです。で、
で、もっとややこしいんですけれども、まずですね、この抗生合成検査と水性合成検査の、特徴の違いを、まず簡単に述べます。抗生合成検査においては、各頂点において、その頂点の移り先の候補っていうのを考えていました。で、その、集合を更新することによって、最終的に空集合になるところを見つけたら、矛盾が起きたので、脳を出力すればよいという形の動きをしていました。で、一方ですね、水性合成検査アルゴリズムも同じような動きをします。ただし、持っている候補というのの所在が、場所が変わります。抗生合成検査では、頂点に対してその集合を持っていたんですけども、水性合成検査によっては、頂点の対に対してその集合が与えられます。その対がどこに移るのかってことを考えるってことになります。対っていうのはこれですね、UV とかってその2つ頂点を並べたものです。で、この対における整合性を見ることで、この集合を更新していきます。で、どこかが空集合になったら、その対が移る先がなくなったってことになって、脳が出力できるという形になります。で、これが実際にどのように動くのかってことをまた今から例でやっていこうと思います。で、まあ一応英語の話というか、用語の話だけしておくと、まあ、この対整合性検査は、ペアコンシステンシーチェックとかっていうふうに呼ばれるんですけども、まあこれをですね、バスコンシステンシーチェックということもあります。未知整合性検査ですね。まあこれ同じものになります。で、じゃあ実際どのように、このアルゴリズムが動くのかってことを、またアルゴリズムを記述せずに、例でやっていきます。私はね、先に例でやった方が分かりやすいと思ってるんで、先に例でやります。で、この場合ですね、この場合。C3 の有効経路ですね。で、G、この場合をやります。でですね、先ほど言ったみたいに、その対に対して、その対がどこに移ることを考えるんですね。で、例えば、今この S から T に向かって G では個があります。じゃあ、この個はどこに移るんでしょうということを考える。個はこの H のどこに移るでしょうかと考えると、これはですね、S から T に向かっている個は、この H の、やっぱりこの個に移されなくちゃいけないわけです。私はその AB か BC か CA でしょう、個ですね。に移される必要があります。ただその ST っていう個に対して、その子が移る先は AB か BC か CA ですよというような集合っていうのが、この子に対して、作られます。だからこれは先ほどのその記号の書き方で言うと、LST、その ST が移る先の候補っていうのは3つあって、それは AB という子であるか、BC という子であるか、CA という子であるという形になっていると思っています。でそれが今ここに書かれているんですね。で、同じような、その候補っていうのは他のところにもあるわけです。だから今ここに書いてあるのはこれは何かっていうと、これは LPU と書くべきもので、これは、また同じなんですね。AB か BC か CA であると。で、ちょっと文字で書くと分かりにくいと思っていて、ここではその記号で書いてます。記号っていうのはこの子ですよってことを、ちょっと書いていて、またちょっと色を使ってしか書いてないから、色がよくわかんない人についてはちょっと申し訳ないんですけども、これは、まあ、これを表せると思ってください。で、そうするとですね、で、ここまでいいですか？はい。ありがとうございます。で、今ですね、この ST と TU っていうのが、この H においてどこに移らなきゃいけないのかってことが分かっていると。だからこれは別に言い方すると、今、TU っていうのを見ると、例えばこれ T が A に移るってことが分かったら、この LTU の候補に見ることによって、U は B に移らなきゃいけないということが決まるっていうふうにも、まあ、読めるわけです。いいですか？で、そんな形になっていて、今この状況でですね、何を考えるかっていうと、じゃあ、この時に S かけなかった。SU という対を見てみましょうと。で、ここには、この G には、というグラフには個はないんだけども、この対を考えましょうと。だから今ですね、この LSU っていうのが何なのかってことを考えたいということをします。だから今もう一度言いましたけども、SU っていうのは、個ではないんだけども、この対がどこに移るのかってことは、これは考えられるわけです。これは考えられる。
で、どうなってるかというと、じゃあ、例えばですね、S が、A に移るとしましょう。A ってここですね。移るとしましょう。で、そうすると、その時に T はどこに移らなくちゃいけないかっていうと、この ST が移る先の候補はこれ決まっているので、T はですね、この場合 B にしか移れないわけです。いいですか？で、今、じゃあ T が、B に移るってことになったら、この TU っていう、ここにある、この、候補から U は C にしか移れないということがわかります。そうすると、今、この SU、っていう対を見たら、S が A に移るんだったら、U は C に移らなきゃいけないっていうことがわかります。っていうことから、この LSU って、その SU の移る先の候補には、AC っていうのが、現れるということがわかります。ここまでいいですか？さそうかな。ちょっと不安になってきますよね。で、今、ここで言ったのは、S が A に移るというふうに仮定したら、U は C に移ることになるので、AC っていう候補はここになくてはいけないということが分かったって言ってるんだけども、じゃあこれ、S が A に移るんじゃなくて、じゃあ別のところに移るとすると、どうなるかっていうと、S がじゃあ B に移るということになったら、今この ST にある候補の部分を見ると、P は C に移らなくちゃいけないということが分かりまして、で、その時に、TU の候補を見ることによって、U は A に移らなきゃいけないと分かります。で、そこから、この、SU の候補においては、この中に、BA っていうのがなくてはいけないということが分かるわけです。ですかね。で、同じように、今、これ今、S が B に移った場合の話をしてたんだけども、S が C に移るとすると、T は A に移らなきゃいけなくて、U はその時に B に移らなきゃいけないということが分かって、この候補の中に CB っていうのが入るということが分かります。という形で、この SU っていう、次に対する候補っていうのが AC、BA、CB になるということが分かります。こんな感じですね。今それをまた、字で書きました。ここまでいいですか？で、今ですね、ちょっと、まあ、これ後で言うかな。で、じゃあ今、じゃあ同じようなことを、U から S に向かっていくっていう対に対してやりましょう。で、その時には、UV と VS っていう、このまず候補を考えて、同じことをここにやると、まあ、同じような候補が、この US っていう対に対してもできます。だから、この時にね、何が出たかっていうと、LUS っていうのが、先ほどの、LSU と同じように、AC、B、A かな？ BA、CB という形で書けるということがわかると。今、ここに書いた、集合っていうのはここに書いてあるというふうに思ってください。はい。で、まあ、ここまでは書けてるんですけども、じゃあ次にですね、この U、じゃあ実際にじゃあこの U には、どのような、その、U はどこに移るんでしょうと考えます。で、そうすると、今ですね、この、US っていう、この、対と、SU っていう対に対して、同じことやってみましょう。例えば、じゃ今、U を A で塗ると。U を A に移すとしましょうと。そうすると、この US っていうものが、このような移り方ができないってことを言ってるので、U が A だとすると、ここの移り方を見ると、A の先は C じゃないといけないっていうふうに言ってますから、この S は C にならざるを得ないんです。で、そうするとですね、今じゃあこの S から U に向かっている対の、候補を見ると、S が C になっている場合には、U は B じゃないといけないと書いてあるので、その時には、U は B で塗られる必要があるということがわかります。で、そうすると何が言えたかっていうと、もともと、U は A で塗っていたのに、その時には U は必ず B で塗られなくちゃいけないっていうふうに言ってるんだから、U は A で塗られ、かつ B で塗られるということになってしまいます。で、これは矛盾です。つまり、U は A で塗られるってことはありえないということになります。で、そのことから、この U の候補から A が消えるということが言えるわけです。これ書いてあるかな？あ、書いてなかった。ということになります。で、同じようなことを、同じようなことを、U が、
B で塗られたらどうでしょうってことをやってもまた矛盾が起きます。で、それは C でやっても矛盾が起きます。同じように。そういうことで、結局、この U の候補には何も、要素が残らないことになってしまって、ここで矛盾が発見できるということになります。で、これは、この、対を順番に見ていくことによって、U における、リストで、リストで、その候補の集合で矛盾が起きているということになっているということになります。動きはいいですか？わかりましたか？ちょっと、難しい。いいでしょうか？で、今、このアルゴリズムの動きを説明したつもりでいるんですけども、いろいろと注意があるので、その注意をしていきます。まず何かというと、ですね。この部分で、今この LSU っていうのを作るときに、この ST と TU から、まあ、この SU のこの候補の集合を作ったんですけども、これはその一個一個、この ST と TU から作っていってるっていう形をしてるんですけども、本来の動きはそうではなくて、本来の動きは何かっていうと、LSU の候補としてもっとたくさんの対の候補が初めにあります。で、その中から ST と TU を見て、ありえないものを消していくってことを実際のアルゴリズムでは行います。で、その結果残ったものが ACBA、CB になるというような動きを本来のアルゴリズムでは行います。で、それは先ほどの整合性検査の時と同じで、その、あるべき集合に要素を付け加えていくというわけではなくて、もともと候補の集合があって、そこからあり得ないものを消していくということをアルゴリズムでは行います。ちょっとだからここでの説明では、そのなんか、逆の方向が付け加えていくような形で言ってるので、そのイメージで今から記述するアルゴリズムを捉えようとすると、ちょっと、齟齬があるというか、違うところがあるので、それは注意してください。で、もう一個、注意は何かっていうと、ここでですね、ここか、ここでこの、頂点に対するリストっていうのを作りました。で、これ頂点に対するリストっていうのを作ってるんですけども、本来は、これは、頂点の対に対する、候補の集合って言ってるので、この U における候補の集合っていうのは、実は、これは、先ほどのような書き方で言うと、これ LUU になります。U を2回選んできて作った対に対する候補の集合はこれになっているということになります。で、これは今、その、対の候補の集合も対の集合なので、これは、今から書く、アルゴリズムの記述においては、これは何に対するかっていうと、AA という対、BB という対、CC という対に、の集合になっているという形で、今から、書くアルゴリズムでは書くことになります。だから、何なのかっていうと、この、グラフにおけるすべての頂点の2つ組、頂点の対に対して、何かこのような候補の集合というのはできるんだけども、その2つの選び方っていうのは、同じ頂点を2回選んできても構わないということになります。で、この書き方は、この AA とか BB とか CC っていうのをちょっと省略して書いてるというふうに思ってくださいというのが2つ目の注意です。で、それを元にして、今から、アルゴリズムの記述をしていきます。では、こんな感じになります。まずですね、準備があります。対整合性検査でも準備があります。で、まず何をするかっていうと、その各頂点値ですね。その G の頂点を2つ持ってきて UV とするんだけども、それに対してこの LUV という候補の集合を作ります。で、この候補も、頂点の対になります。で、何なのかっていうと、この UV がそもそもこのグラフの G の個であって、U と V が異なる場合、異なる場合には、その UV の候補は、この H の個の集合と同じとしましょう。これ先ほどの例と同じですね。先ほどの例でそういうふうにしました。この ST の候補は、この H の個の集合と同じということですね。それはその個は必ず個に移らないといけないから、そうではないといけないということになります。で一方で、この UV が、個でない場合、先ほどの言い方で言うと、この SU みたいな、こういう部分ですね。このような部分で、なおかつ、U と V が異なる場合。でこの場合には、まだ、何が消えるかってことが全くわかんないので、すべての頂点の、対というのを候補に入れましょうということをします。これ、直積ですね。二乗ですから、直積ですね。H の頂点の
水をすべて LUV に入れます。で一方ですね、UV が、個であるんだけども、U と V が、等しい場合、まあ、そのような状況、この例ではないんだけども、起きていないんですけども、あるとすると、こんな感じですね。こういうふうになっていると、それは、ここに該当するような話になっています。そのような場合は、この T っていうのが移った先っていうのも、その、まあ、自分自身に、こういうふうに、個が戻っていっているところになってないといけません。いけませんので、この H の個において、そのような部分だけを取ってきて、それを LUV に入れます。LUV に入れます。で、U と V は等しいんだけども、個になってない場合、だからこの場合、この U とか V とかですとか、この場合ですね。には、この、H のどの頂点に、その頂点が移っていくのかわかんないので、そのまま頂点、どれでもいいような形で、候補を作ると。で、先ほど言った通り、頂点における候補も対になっているので、その対はこの XX って形で作るということになります。ここまでいいですか？で、これ準備ですね。準備です。で、今から反復を行っていきます。で、反復はまたさっきと同じように、この LUV が変化し続ける限り続けます。続きます。で、今回はこの二つ組を見てるので、UV っていう二つ組を見てるので、二つ組の連なりを見て、判断をします。で、そのためには、UWV っていう、この、三つ組を考えることになります。だから先ほどの言い方で言うと、例えばその、この SU の候補の集合を見るためには、T, U っていう、その、三つの組を考えて、それで、この S から U に向かっている対に対する集合の、内容を変更するということをやるということになったわけです。で、場所に対応させて、同じように、三つ組、U, W, V っていうのを持っていくということにします。で、ここで、その、だから、気分としては、気分としては G から、その U, W, V っていうものを持ってきていて、まあ、まあ、この間に、個があるかどうかはちょっとわかんないんだけども、まあ、そのような、要はこの対を見て、何を行うのかってことを考えます。で、この U, W ですね、この部分ですね。この部分の候補に X, Y があって、WV ですね。WV のところの候補に YZ っていうのがあると、それはなんか XY、YZ って形で、こちらの、その Y の方に、並んでないといけないわけですけども、そういうのが、そもそもないとしましょうと。で、なかったら、この、この U から V に向かって、この、XZ っていうのを、同時にそこに置くことはできないということがわかるので、その XZ っていうのを、この L、UV、UV の候補に、から XZ を削除するということをするということをします。だからこれは先ほどその言った通り、その、先ほどの例の説明では付け加えるっていう形の方の説明をしていたんだけども、こちらはその削除するっていう形の説明をしているので、ちょっと動きとして違うようなイメージを持つかもしれませんけども、まあこれで動くと。ということになります。で、これで削除していきます。これはあり得ないから削除していくということをしていきます。で、その削除ができる限り していくということになって、で、最終的にどこかの LUV が空集合になったら NO を出力するということを、このアルゴリズムは行います。で、実際に、それが今ここですね。ある UV に対して LUV が空集合になったら NO を出力するということになるということですね。よろしいでしょうか？ちょっとその、例での説明の仕方とアルゴリズムの記述がちゃんと合ってないので分かりにくい感じがするんですけども、あんまりよろしくない。あんまりよろしくないですね。どうでしょう。ここの部分かな。いいでしょうか。いいですか。はい。じゃあちょっとですね、
この、水性合成検査アルゴリズムっていうのは多項式時間アルゴリズムになります。まあ、気分は先ほどの構成合成検査アルゴリズムの場合と同じなんですけども、まあ、ちょっとここに書いてある、式が本当に、正しいことは、正しいはずなんですけども、まあ、多項式時間アルゴリズムであることはちゃんと確認できると思うので、ちょっとここに書いてある式が正しくないかもしれませんけども、多項式時間アルゴリズムであることは、構成合成検査アルゴリズムの場合と同じように証明できます。じゃあちょっと、また別の例なんですけども、これは、H も G も、これ向こうグラフになっているような場合なので、先ほどもちょっと、考えていたアルゴリズムの記述は有効グラフのものなんだから、適用できないんじゃないかなって気がするんだけども、向こうグラフに対して適用する場合には、向こうグラフを有効グラフとみなすことにします。つまり、今書かれたこういう辺ですね。辺というのは両向きの子なんだというふうにみなすわけです。で、そうすると、まあ、こんな感じですね。こんな感じで、G と H をみなしましょうということになります。でそうすると、どういう形で、アルゴリズムを進めることになるのかっていうと、例えばですね、今この例えばこれ、ST の部分の、候補の集合を考えると、これは、AB と BA というのがあるということになりますね。それは、それがこの H の個々集合だからそうなります。だから今これ準備のところから話しています。で、T から U に向かっているところも同じように、A から B っていうのと B から A っていうのがあるという形になります。で、これを見ると、その S、T、U というのを見ると、何がわかるかっていうと、この SU っていう部分を見ると、例えば先ほどと同じように、S を A だと思うと、T は B にならないといけなくて、U は A にならないといけないということが、このリストからわかります。で、同じように、S が B に移るとすると、T は A に移るのすぎなくて、U は B に移るのすぎないということがわかるので、そうすると結局、この S、U っていう、この対に対しての残ってくる、リストっていうか、候補の集合っていうのは、AA と BB だけになるということになります。いいですかね。で、これは、同じようなことをやってると、どこかで矛盾が起きるんですけども、ちょっと、矛盾が起きるところまで、やることがちょっと、時間的にできないので、あとはちょっと皆さんやってみていただきたいんですけども、これ最終的に、どこかで矛盾が起きて、結局これは、脳が出力されると。いうような例になっています。だからですね、実はですね、この H が KD の場合、H が K2 の場合っていうのは、実はこの整合性検査アルゴリズムを使うことで、K2 採取が可能であるかどうかっていうことが分かります。で、それがですね、実際その向こうグラフにおいて、多項式時間で解けるときの場合の話になっているということになります。今日はまた次回以降の内容になって、先ほどの、高整合性検査アルゴリズムの場合と同じように、脳を出力しないからといって、脳にならないということは言えないんですけども、そうなる場合っていうのがいくつか知られています。つまり、その、正しく水整合性検査アルゴリズムによって、H 採取が可能でないかっていうことが判定できる場合があります。で、そういうのはいつなのかっていうことが、また次回以降の内容になってきます。で、特に、この経緯採取問題ですね。先ほど言っていた、その、まあ、普通の意味で言うと、未採取が可能であるかどうかっていう問題が、ちゃんとこの整合性検査アルゴリズムで解けるってことは、ここの話で、紹介しようかなというふうに思います。はい。で、今、水整合性検査アルゴリズムっていうのを説明して、その前に高整合性検査アルゴリズムっていうのを言いました。高整合性検査アルゴリズムでは、頂点におけるその候補を持って、整合性を確かめる。で、水整合性検査の方では、頂点の対に対して候補を持っていて、そこで整合性を確かめるっていうことを言ってました。なので、水整合性検査の方が、使っている情報が多いんですね。だから、水整合成検査アルゴリズムの方が、まあ、強力なアルゴリズムであるということが言えます。で、実際に本当にそうなのかということを、まあ、確かめるには、ちゃんと、取ることができるとかっていうことをちゃんと、
定義する必要があるんですけども、それが、まあ、ここに書いてあると思います。例えば、その、H 彩色問題が構成合成検査アルゴリズムで解けるっていうのは、どういうことを意味するかっていうと、任意の入力 G に対して、脳を出力することと、純度計算が存在しないことが同値である。任意の入力です。任意の入力に対してそれが入れるってことが、この、解けるということの意味だというふうに定義します。で、同じように、水性合成検査アルゴリズムで解けるっていうのも、任意の入力 G に対して、そのアルゴリズムが脳を出力するということと、純度計作動が存在しないということが同値であるということと定義します。で、次回以降やってるということは何なのかっていうと、ここに書いてますね。H 彩色問題が、構成合成検査アルゴリズムで解けるための H に関する条件は何でしょうということを考えたり、H 彩色問題が水性合成検査に解けるための H の条件は何でしょうということを考えるのが次回以降の内容になります。ここまでいいでしょうか。はい。ありがとうございます。でですね、先ほど言った通り、この水性合成検査の方が、多くの情報を使っているわけです。構成合成検査では頂点における整合性を検査していて、追整合性検査では、頂点の対に関する情報を使っていて、その対っていうのは同じ頂点2つっていうのを取ってくることもできるので、追整合性検査で使っている情報は、構成合成検査で使っている情報を含んでいるわけです。だから、何て言うんだろうな。追整合成検査の方が脳を出しやすいんですね。脳を出力しやすいことになっています。で、まあ、今言ったことは割と直感的なことを言ってるんですけども、実際それは、ちゃんと証明することもできて、それは、ま、ここに書いてある通りになります。それは何かというと、G から H に、純度計作動が存在しないと仮定すると、その時には、構成合成検査アルゴリズムが正しく脳を出力するんだったら、その時には、水性合成検査アルゴリズムも正しく脳を出力します。だから、何かっていうと、構成合成検査アルゴリズムの脳を出せるときには、追整合成検査アルゴリズムも正しく脳を出力するんだから、脳であるってことを判別したい。だったら、まあ、追整合成検査アルゴリズムを使っていた方が強力ですよ。ということが、まあ、ここに書いてある性質からわかります。で、理由としては先ほど言った通り、水性合成検査アルゴリズムの方が、使っている情報が多いわけです。使っている情報が多いので、脳を出力する能力も高いということになります。で、まあ、この後ちゃんとした証明を一応書いてるんですけども、書いてるつもりになってるんですけども、まあ、それを見てもあんまり、理解が進むとも思いませんし、直感としては先ほど言った通り、水性合成検査の方が多く情報を使っていると。ということなので、まあ、そこから、ま、ここに書いてあることが、まあ、直感的にもわかると思います。もし、ちゃんとした証明の手順を知りたいなというふうに思う人は、ここから後に、何ページか、そこに書いてあるので、ぜひ、自習で見ておいてください。はい。では、ちょっとその、じゃ自習の部分を飛ばして。はい。で、じゃあ、今日のまとめにします。今日は、その、アルゴリズムとして、ま、2種類。構成合成検査アルゴリズムと追整合成検査アルゴリズムっていうのを紹介しました。で、何度も言ってる通り、構成合成検査アルゴリズムは頂点における候補を持っている。追整合成検査アルゴリズムは頂点の対に対して、候補を持っているという形になっているということになります。で、これらがどういう場合に H 彩色問題を解くことができるのかということを考えていくっていうのが次回以降の話になります。で、次回は特にこの構成合成検査アルゴリズムの話を中心に行っていくということになります。はい。では、今日の授業はこれで終わりにします。では、あと残った時間はいつものように、コメントを書いていってください。コメントの提出が少なくなってて、私は寂しいので、ぜひ皆さんコメントをちゃんと書いて出していってください。今、チャットの方にリンクをつけましたので、ぜひよろしくお願いします。はい。では、今日の授業はこれで終わりになります。ありがとうございました。